出して。美咲ちゃん、しっかりして。ここで医者になるならしっかり周りを見ないとな。あ、ありがとうございます。はじめまして、研修生の池地春馬です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。宮地圭太です。はじめまして、私はレジデント1年目の内藤沙織です。よろしくお願いします。お願いします。じゃあ早速院内を案内するね。はい、こっちです。誠くん頑張ってるね。どう調子は？徐々に右足にも重心を置けるようになってきました。すごい。次の大会に間に合うように頑張ろうね。よし。ちょっと気をつけてよ。痛いの？大丈夫？頑張ってね。バイバイ。バイバイ。誠くん野球頑張ってるの。こちらの部屋にシミュレーターがあります。実際の患者さんたちに適切な手技ができるようにここでしっかりと練習していきましょう。10、10、20、21、22、23、24。 CPR 再開してください。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、30。波形変わりましたね。脈拍チェックしてください。自己心拍再開しました。よっしゃー、ほらイエーイ。ちょっとパコピッタンってなったよね。いって。あ、皆さんちょっといいですか。明日朝10時にチーム回診をします。それまでにみんなの担当患者さんのカルテを準備しておいて。はい、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。チェで2週間前から入院されている殿村さんです。明日退院予定です。今朝の血糖値も正常でした。殿村さん、調子はいかがですか？おかげさまで体調はすごくいいんですけど、うちのかみさんが昨日から具合が悪いと言ってますので。そういえばさっきプレゼンで聞かなかったけど、退院後の殿村さんの血糖コントロールってどうなってんだっけ？はい、奥様が対応することになってます。じゃあ奥さんに負担のかかんないようにご自身でも作れるような食事リスト後で渡してあげて。わかりました。退院したら今度は殿村さんが奥様を元気にしてあげないと。ありがとうございます。後で食事リストのこと教えてあげるから。ありがとうございます。じゃあ先生、次行きましょうか。じゃあ失礼します。失礼します。美咲ちゃん、大丈夫だからね。ほら、元気出して。美咲ちゃん、しっかり。大丈夫、もう啓太ももっと声かけたからな。しっかり。美咲ちゃん、しっかりして。頑張って。啓太、お母さんお願い。了解、こっちは任せて。大丈夫？大丈夫だからね。
お願いします。はい、せーの、1、2、3。大丈夫だよ。よろしく。患者の状況は？小林美咲ちゃん6歳、歩行中に乗用車と接触、高エネルギー外傷、前胸部打撲と右大腿に外傷あり、意識レベル低下、 GCSE4V4M5、 脈拍144、呼吸数40、血圧80の40。よし、分かった。外傷性出血性ショックだな。肝破裂の疑いがあるので回復して止血を行います。あの胸の上がりに左右差があるんですが。確かにそうだな、血胸になってるかもしれない。胸腔ドレーンを挿入して全身麻酔にしよう。輸血8単位すぐお願い。はい。では始めます。よろしくお願いします。お願いします。メス。はい、有効ちょうだい。モスキート。モスキー、ガーゼちょうだい。ハサミ。接し。ガーゼください。モスキート。ガーゼちょうだい。ハサミ。バイタルはどう？いや、まだ安定しません。他に出血点があるかもしれないな。出血点の確認取る余裕ある？大丈夫、こっちは任せて。それじゃあ、出血点の確認に移ります。中近孔。はい、ちょうだい。美咲。ハリートちょうだい。手術は無事終了しました。あと30分ほどで美咲ちゃんは目を覚ますと思うので、そばにいてあげてください。ありがとうございました。では。お母さん、立てますか？ありがとうございました。いえ、よかったですね。来年から小学生になるので、ランドセルを一緒に買いに行ったんです。その帰りに私がちょっと目を離してしまって。お母さん、入学式に出席できるように一緒にリハビリ頑張ってください。美咲ちゃん、手術本当に頑張ってましたよ。根性ある子ですね。一体誰に似たんですかね。ありがとうございます。あ、いえ。では。ほら。お疲れ。先生、手術感動しました。私は研修1年目の池地春馬と申します。先生のような医者になるにはどうしたらいいんでしょうか。私はここ慈恵医大で20年間この病院の理念である病気を見ずして病人を見よということを常に心に留め、
患者さんを見守り続けてきた。それはつまり、患者さんが抱えている病気を治療するだけでなく、心や体、ご家族などへの気配り、そして患者さんそのものを見つめるということだよ。次の大会に間に合うように頑張ろうね。ちょっと気をつけてよ、痛いの。大丈夫、うん、頑張ってね。バイバイ。退院したら今度は殿村さんが奥様を元気にしてあげる。僕も先生のようになれますか？ここには最新の技術や機材、そして世界で活躍する先生方がいる。それじゃあその機材を思う存分に使って、周りの人のアドバイスに真摯に耳を傾け、チームとして患者を見ることを心がけることだ。春馬くんがその気になれば、自分が理想の医師になるための環境がここには用意されてる。それは間違いない。なぜなら君の20年後はこうなっているからね。ここで医者になるならしっかり周りを見ないとな。あ、ありがとうございます。イエーイ。ほら。はい。まさか今日の麻酔科医の先生は？そうだ、啓太だ。医療は日々進歩していて、まだまだ学ぶことばかりだ。頑張ろう、春馬。20年間女になっちゃってんの？